モデルプレスイコール2022年7月7日。女優の福本莉子が、7日放送の日本テレビ系情報番組、スッキリ、毎週月曜から金曜朝8時に VTR 出演。映画、今夜、世界からこの恋が消えても、通称、セカ恋7月29日公開で W 主演を務めるなにわ男子、道枝駿佑と共に登場し、戦闘通いを告白した。福本莉子、戦闘通い告白。今作は、眠りにつくと記憶を失ってしまう、連行性健忘を患ったヒロイン日野真織、福本、と、そんな彼女を献身的に支えるも、自らも大きな秘密を隠し持っている主人公、神谷透、道枝の儚くも切ない、記憶にまつわる愛の物語。映画にちなみ、世界から消えたら困るものを聞かれると、福本は、お風呂。毎日お風呂に絶対に浸かるので、スーパー銭湯がなくなったら悲しいです。と回答し、銭湯に通っていることを告白。ある、福本だとバレないのか聞かれると、全然バレないです、と言い、道枝も思わず、嘘だー、と疑い。福本は、だってみんなそんなに見ないもん。裸の人をじろじろ見ないでしょ、笑。服を着ているので、脱衣所が一番危ないですね、と明かしていた。なお同じ質問に、道枝は、愛犬、と回答し、愛犬への愛を笑顔で語った。ある、道枝駿佑&福本莉子 W 主演映画、今夜、世界からこの恋が消えても、第26回電撃小説大賞でメディアワークス文庫賞受賞作品であり、日本、韓国、中国書籍の合計発行部数が50万部を突破、2022年6月時点、するなど、国境を越えて異例のヒットを記録している一条岬の同名恋愛小説を、道枝と福本の W 主演で映画化された。